世論調査からも政治に全く関心がないと回答した20代の若者は、母は怒っていた。それでは実際に街の声を聞いてみましょう。最近の日本の政治についてどう思いますか？政治わかんない、興味ないし。何がおかしい？どうでもいいじゃん、俺らには関係ねえよ。どうでもよくない、関係ある。父も苦々しく思っていた。達成、わけわかんねえ。だろだろ、で、あいつ泣くんだぜ。マジかよ。あれでさ、マジキレたよあいつ。ほっとけいいじゃん。スルー、スルーの、うん、お、よう、元気してた？ゲーセン？カラオケにしようぜ。あ、彼女からメールが来たよ。たく、なんだあれは。電車がホームに着いたら、あ、すいません、失礼しました。乗り降りする客に配慮し、車内では周りの客に迷惑がかからないようにしよう。あ、電源切らなきゃ。というのがマナーだろ。ん？週刊誌でも買っていくか。いらっしゃいやす。あせ、あせとなんだ、あせと。498円になりやす。あす？ありがとう、明日。明日？なんなんだあれは。お待たせしました。客が受け取るまでしっかり手元を見て、その後相手の目を見て、ありがとうございましたというのが本当の態度だろう。ああいう店にはさっきの電車のような若者が来て、でさ、大変だったんだよ。おまっとうさんです。そうそう、もうあいつもさ、音でも鳴らなければ分かってもらえんのか。私も不満に思っていた。確か5時だったよね。そうなんだよ、それでさ。うわ、じゃあまた後でかけるからさ、バイビー。まあ、近頃困った人が多い。あの人、シャンプーしながら要素ばっか見てるな。あんなシャンプーやだな、一生懸命洗ってほしい。お次の方、どうぞ。あっ、熱っ。ああ、すいません。シャワーはかける前に温度を確かめるもんじゃないの？あ、荒っぽい。目にシャンプーが。ああ、すいません。どこかおかゆいところはありませんか？いえ、大丈夫です。ゆずひこも迷惑に思っていた。本当そうなのよ。やだ、なんで横に広がるんだ。近頃の若者は訳がわからん。
最近変な人が多いよね。若者だけじゃないと思うけど。はい、まるみです。おほほ、まるみちゃん。まるみの新しい DVD が発売されます。はい、お父さん。うん、ゆうちゃん、ご飯おかわりは。あ、じゃあ。その態度、そっぽ向いて、ふーんなんてお声出し方、お願いしてんのはどっちなの。ちゃんとお母さんの目を見て頼みなさい。え、おかわりを舐めなさんな。はい、すいません。おかわりお願いします。よし、すごい。お母さんは許さないな、ああいうの。ただじゃすまんな。そして